それでは定刻になりましたので、医療政策アカデミー第5期の応募説明会を開始をしたいと思います。私、日本医療政策機構医療政策アカデミーの事務局を担当しております栗田と申します。どうぞよろしくお願いいたします。本日ご多忙のところお集まりをいただきましてありがとうございます。2015年から始まった医療政策アカデミーですが、今回で第5期の講座が始まります。今年の前半はですね、リニューアル期間ということで一旦お休みをさせていただいておりまして、この10月から改めて第5期の応募をスタートすると、第5期の講座がスタートするというところでございます。では早速ですね、本日のスケジュールということでご紹介させていただきます。まず最初、私の方から医療政策アカデミーの第5期概要についてご説明をいたしまして、その後日本医療政策機構についての説明を少しさせていただきます。そしてその後ですね、簡単に模擬講義そして Q&A ということで進めさせていただきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。まずお手元の資料と重複するところもありますけれども、この第5期医療政策アカデミーで得られるものと、私たちとしましても今までの講座で皆さんにどういうものを得ていただいて、これからどういうものを得ていただこうかということで、このリニューアル期間で見直しをさせていただきました。で、そしてこの大きく3つに整理をさせていただいております。1つ目は、講座そのものの特徴というところでもございますけれども、医療政策を考える上で重要な基礎的なエッセンスを得ることができます。で、2つ目、延べ100名を超える受講生のコミュニティに参加できます。これまでに第1期から4期まで延べ100名以上の受講生がいらっしゃいます。昨年もですね、1期から4期まで集まる懇親会であるとか、それから期を超えて自主勉強会を開催されたり、また第2期の皆さんなんですが、皆さんで合宿に行かれたりという、そんな活動もされています。そのほとんどがですね、受講生の皆さん自主的に、世話人の方を中心にですね、自主的に運営をされていて、我々もところどころ可能な限りでサポートさせていただく、そんな運営をしております。また3つ目としては、GPI を核としたネットワークに加わり、各種アクティビティへの参加の機会が得られます。これ過去にはですね、非公開の、私どもが主催をする非公開の専門家会合に、アカデミーの受講生の皆さんにもご参加をいただいたり、そんな機会を少しでもご提供できるようにということで、これが3つ目の特徴ということで挙げさせていただいております。で、続いて、医療政策アカデミーの対象者層というところなんですが、これは改めて強調するところではございますが、医療政策の基礎を学びたい方というところで、挙げております。基本的には初めて医療政策を学ぶ初学者の方を対象としています。で、実際体系的なアカデミックな講座、こういったものをもし、ご希望されている方は、これは実際大学や大学院に行って、受講された方が良いということで我々としては考えています。で、またすでに大学院や大学で、医療政策の一定の学習をされた方、また医療政策に関する専門書を読み込んでいらっしゃる方というのは、どうしても扱うものが基礎になりますので、この点は、ややお勧めできないかなというところ、おそらく簡単すぎるというふうな感覚を持たれてしまうのではないかなというふうに思っています。で、その他ですね、例えば診療報酬、保険医療保険制度、薬価制度といったその各論について深く勉強されたいという方にとっても、事前学習会や講義の時間はありますけれども、やはり少し物足りないというふうに、思われてしまうかもしれません。あくまでも医療政策基礎を学びたいという方を対象にしております。続いて第5期の概要というところでお伝えをいたします。リニューアルポイントとしましては、これまでの受講者の皆様にアンケートをお答えをいただきまして、その上で講座を見直しました。より体系的なカリキュラム、そしてより能動的に受講できる機会の設定ということでリニューアルをさせていただいております。で、受講料については12万2000円ということで設定をします。やや高いと感じる方いらっしゃるかもしれませんが、我々としてもこの時間をかけてですね、それ以上の成果を得たいという思いを持って本気で受講されたいという方を対象としておりますので、ぜひこの価格でのご設定というところもご理解いただければと思います。そして期間は6ヶ月、10月に開講しまして、今年度いっぱい3月末までというような形になっております。そして開催日時ですが、講義については毎月第3水曜日、そして事前学習会については毎月第1水曜日ということで設定をしております。医療政策の基礎を体系的に、また多面的かつマクロな視点で学べるようにということで、第5期からは講義の2週間前に事前学習会を設定しています。
事前学習会で使用するテキストの章ごとの内容と講義の内容をリンクをさせることによって、より連動した体系的な学びができるようにカリキュラムの設定をさせていただいています。事前学習会では受講生の皆様を複数のグループに分けてテキスト、こちらを使用するんですけれども、こちらのテキストを使用してそれぞれ担当に割り振っていきます。で、担当のグループは要約や論点の整理といったところを行い、受講生間のディスカッションを取りまとめをしていただきます。で、そうすることで皆様で同じテーマに対して共通認識のもとで議論を深めて2週間後の講義を迎える、そんなようなカリキュラムで予定をしております。で、これらのですね、一連のカリキュラムあくまでも予習を前提としておりますので、しっかりテキストを読み込んでいただいて、なおかつ事前学習会でも積極的にご議論に参加をしていただくということを前提にしています。まあ、予習をしてこないとなかなか講座の中から得るものというものも少なくなりますし、予習をしないで2時間半座っているというものも意外と退屈に感じるところもあると思いますので、ぜひ予習をするということを前提にご参加をいただければと思います。で、またご欠席の場合、歩行の設定というものはしておりませんので、その点もあらかじめご了承いただければと思います。続いて全体のスケジュールです。こちらお手元にもお配りしているものと同じになりますので、割愛させていただきますが、先ほどご説明をした通りですね、10月18日に開講いたしまして、第1回の事前学習会は11月からスタートします。そして月2回という形で進んでいきます。で、こちらが2018年のスケジュールということで、1月は若干1週間前の設定というところにはなりますけれども、それぞれ事前学習会をご用意をしております。続いて医療政策アカデミーの担当講師についてご説明をいたします。主には当機構理事の宮田、そして小野崎、そして、理事の武藤ですね。それから今決まっているのは慶応大学の宮田博明先生にお願いをする予定でございます。そして、お手元の資料とこちらも同じになりますけれども、選考スケジュールについてです。昨日11時に、ホームページがオープンをしております。選考のお申し込み自体は8月の28日いっぱいまでに、登録フォームに、お申し込みをお願いいたします。そして、そこから私ども、それから講師の方で選考に入りまして、9月の8日に、8日頃を予定して、受講生の決定、そして皆様に、決定の通知をさせていただきます。10月18日が第1回の開講予定になっております。で、なお9月の21日受講料納入締め切りということで設定をさせていただいておりますが、この受講生の中にはですね、所属の企業の企業が受講料負担をするという方もいらっしゃいます。そうしますとどうしても会計の締め切りとの関係で前後するかと思いますので、その点は受講決定後に個々ご相談をいただければと思いますので、よろしくお願いします。そして、最後に注意事項というところでございます。まず1つ目、職歴等のバックグラウンドやエッセイの内容により、総合的に選考します。すでに、応募のフォーム見ていただいた方どれぐらいいらっしゃいますでしょうか。まだあまり中身までは見てないということですね。はい、ありがとうございます。いくつか質問並んでいるんですが、志望理由を400字程度で書いていただくというところがありますので、まあ、皆様のバックグラウンドと、それからこの医療政策アカデミーで何を得たいか、そういったことを400字程度、まあ、さほど長くはないと思うんですけども、その内容を含めてですね、総合的に選考させていただきます。そして2つ目、マルチステークホルダーによる多様性を持つ受講生のグループを形成するために、ステークホルダー領域別の選考枠を設けています。こちらも申し込みの段階で、記入をしていただく欄ございます。で、全体のバランスを取るためにということでこのようにさせていただいてますが、これまでどうしても企業ですと製薬関係の方非常に多くなっております。で、そうした方同士でになるとどうしても競争率が高くなってしまうということもございますので、その点は少しご理解をいただければと思います。そして受講生全体約30名程度ということで考えております。そして3番目最後になります。総数が受講生枠を上回った場合でも受講生の多様性が確保できない場合には開催しない場合があります。まあ、これはあくまで極端な話ではあるんですが、まあ2番目と同様にですね、いろんなバックグラウンドを持った方に受講して、皆さんでディスカッションしていただくということにとても意味があるということで考えておりますので、例えばですね、全員、医師の方、
全員メディアの方とか、非常に極端な構成になった場合にはですね、開催についてはこちらの方で改めて検討させていただく場合があります。これはあくまでも念のためということで、ご理解いただければと思います。それでは駆け足になりましたけれども、これで、第5期の概要ということで説明を終了させていただきます。続きまして私の方から HGPI について少し説明をさせていただきます。私、日本養成策機構の高松と申します。栗田とともに今年度事務局を担当させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。まず HGPI ということなんですけど、日本医療政策機構、2004年に設立をされました非営利、独立の民間のシンクタンクというふうになります。今年度で、今年で13年目を迎えました。で、医療政策にですね、特化したシンクタンクとしても珍しい存在ではないかなというふうに思っております。で、運営の方は企業個人の方からとかからですね、寄付をもとに運営をしている状況です。で、ここは前にもございますがヘルシーディベートということで、これちょっとまた後ほど詳しく説明させていただきますが、マルチステークホルダーによるフラットでオープンな議論の場を提供するといったことで活動をしております。で、その中でもやはり独立性を保って、さまざまな活動や政策提言を行うとして、一貫して活動してまいりました。本日、お手元の資料の方にですね、活動報告で、一つ冊子資料を挟まさせていただいておりますので、こちらは後ほど読んでいただくと、こういったことをやってるんだなといったところが見れると思いますのでお願いいたします。で、今出てきましたマルチステークホルダーという言葉、おそらくお耳にされた方いらっしゃるかと思いますけれども、どういったことなのかということと、いうことで、課題解決のですね、鍵を握る多様な関係者を一度に会するという意味で、例えば医療提供者ということであれば医師、看護師、薬剤師というかと思います。で、サプライヤーといった点では、医療機器とかですね、あと医薬品を提供する方々で、政策決定者で、患者、メディア、こういった多様なステークホルダーを一度に対する場を提供し、会議を開催したり、さまざまな活動を行っております。で、その中でもアジェンダの設定というところなんですけれども、まずその、必要な会議で必要な議論をする場で、検討課題ということで、10年以上前からですね、こういった例えば2005年であれば再生医療でございましたり、少子化と女性の健康といったことで、常にその一歩先の、アジェンダを設定するということを活動の軸というふうにしてまいりました。で、もう一つの視点といたしまして、グローバルということなんですけども、例えばその日本の医療政策に関する情報についてなんですけども、英語で発信されているものが非常に少ないといった状況でございます。で、我々といたしましては基本的に全ての活動はですね、ホームページをちょっとご覧いただくと分かるかと思うんですけども、日英、2言語で発信をしているしております。で、政策提言等についてもですね、英語、日本語、2言語で発信をしておりますので、ちょっとお時間の時にホームページちょっと覗いていただけたら、こういったことをやってるんだなといったことが分かるかと思います。で、なので他の外の海外とかから見るとですね、数少ないその日本の医療政策を情報、医療政策の情報を2言語で発信をしているシンクタンクに見えているのではないのかなというふうに、思います。で、続きまして、こちらメディアということなんですけども、我々活動する中で、積極的にメディアを通してさまざまな政策の提言でありましたり調査結果を発信をしております。これによって、世論を喚起することによりまして、健全な議論、これが先ほど出てきましたヘルシーディベートを促進しようというふうに、思っております。で、他にも雑誌や新聞での発信も行っているという状況でございます。で、これをまとめますと、この3点になります。1点目、独立政策でインディペンデントで、2つ目、2点目といたしましてマルチステークホルダーで、3点目で先ほど説明いたしました、グローバルの視点ということなんですけども、このやっぱりグローバルの視点ということを医療政策の中で考えますと、例えば最近課題、高齢化でありまして医療費の適正化、保険予防の活動、医療提供体制、こういったものの再構築が必要だというのは世界共通の課題であるというのが現状でございます。こうしたほとんどの課題がグローバルなので、こうした3点目としてグローバルパースペクティブ
という視点についても重要視をしているという状況です。まあ、そうした活動がありまして、こちら、シンクタンクの、世界ランキングというのがございまして、昨年もそうだったんですけども次、6位、2015年同様6位に今ランクインいたしました。ちょっと他の国見ていただくと、ほとんどアメリカが占めているんですけども、まあ、そういった中でも日本医療制度機構、こういうふうに継続的にランクインしているという状況でございます。で、続きましてちょっと森氷ということなんですけれども、はい、去年のですね資料をちょっと、使用させていただきまして、まあ、こういった内容をしているんだなということと皆さんに感触をつかんでいただこうということで、去年ちょっと話題になったこの外来時定額負担ということなんですけども、どうでしょう、これ皆さんお耳にされたことはありますでしょうか。この議論があった時の、もともとはですね、経済財政運営と改革の基本方針2015というのが出されまして、その中で医療と介護の、テイク体制の適正化ということで、かかりつけ医の普及の観点から、例えば診療報酬上の対応でありましたり、あとは外来時の定額負担に検討するという項目が盛り込まれて、そこから発生した議論になるんですけども、このかかりつけ医以外の受診時の定額負担といったことで議論が出てきたことでございます。で、こういったですね、医療政策の課題を議論する際に、必ずそれまでの議論の流れというものがございまして、例えばこの外来時定額負担であ あれば、これまでもですね、例えば難病の公費の対象を拡大の財源としてこういったものを導入したらどうかという議論がございました。まあ、あとは高額療養費、負担の上限の引き下げのための財源としてはどうかという話もありました。まあ、さらには、外来の受診の適正化のため、ちょっと最近あまり聞かないんですけど、コンビニ受診という言葉あったかと思うんですけども、まあ、これが一般的に外来診療をやっていない時間帯に、休日や夜間の時間帯ですね、緊急性のない軽症の患者さんが、病院の救急外来を、自己都合で受診するという行為を指しているものなんですけども、こういったものを適正化するためにこういった負担を導入したらどうかという議論がございました。もしくは、病院の、機能分担といったところで、診療所の医師、かかりつけ医ですなんですけども、それが初期診療や慢性の継続的な診療については、外来医療についてはその診療所を担うと。で、大きな病院が入院を中心とした専門的な検査や、治療を担うことで役割分担を進めていきますといったところでもこういった議論がございました。で、この記事が出た時にはですね、かかりつけ医の普及といったところを理由にして、議論が発ったんですけども、議論をしていく中で結局見送りとはなったんですけれども、その時に厚労省から示されたのが、外来の機能分担というか、かかりつけの普及は大事だと、普及させるが必要だということは示されたんですけれども、ただ診療科ごとに複数のかかりつけを認めるかという議論がありました。例えば皆さんどうでしょう、内科に行くときは特定の診療所に行くとしても、皮膚科だ整形外科で多分それぞれ違うところに行ってる方が今多いのではないのかなと。そういった場合に、じゃあそれをもって全てをかかりつけ医とするのかといった議論があって、ちょっとそういったことを整理するのにはちょっと時間がなさすぎるということで、この時は見送りをされたということです。で、一方では若者ですね、あまりこれまでその診療所であってそういうところにかかったことがない、かかりつけを持たない、こういう人たちが、ね、初めて診療所にかかるときに、どうするのかという問題もありまして、ちょっとこれは、こういった要件を検討するような時間が必要だということで見送りとされました。ご参考までに、この2016年の際にですね、この外来時の定額負担はなかったんですけども、紹介書なしで大病院を受診する場合等の定額負担を設けましょうということで、要件が結構明確化されたものが示されたんですけども、通常であってもですね、選定療養という保険外のところで、各病院でですね、値段を設定して、その患者さんが例えば最初から大病院に行った時に費用を負担させて、費用を負担してもらうということはできたんですけども、そこをさらにここで調整する